親父、怒らないでくれ。俺はあんな町場かみたいな部屋にじっとしてられねえ性分なんだ。分かってるよ。あんな薄汚い虎猫の巣は綺麗にお金にくれてやろうさ。 お前の言うことを聞け。お前の肺はちょうどこの沼みたいなもんだな。お前の肺ばかりきれいにしよったってダメな相談だよ。お前の周りには腐りきった不治の愛だ、バイキンみたいな奴らばかり集まってる。 それとはきれいさっぱり手を切らない限り、お前はダメだな。